今回は扁桃腺摘出手術についてお話ししたいと思います。私扁桃腺、喉にあるここの扁桃腺を取ったことがありまして、もう7年ぐらい前だと思いますけども、入院して取りました。それ以前はかなり扁桃腺を腫らすようになっていまして、月に1回ぐらい扁桃腺が腫れて39度の熱が出るというような状況が1年ぐらい続いておりました。もうさすがに体力的に厳しいし、仕事にも差し障りが出るなということで手術することを決めまして、仕事が暇な時期に1週間ほどお休みをいただいて手術をしました。病院は静岡県の県立総合病院っていう、その時住んでいた家から一番近い病院、総合病院に入院をさせていただきました。で、手術自体はもうさっくり終わりました。耳鼻咽喉科の先生に、お医者さんにとっては超初級の手術のようでして、特に安全性に懸念があるようなものではないそうです。ただ全身麻酔をするので、それだけは気をつけなければいけない。その食べ物が喉に詰まって呼吸困難でなくなってしまう方も多少はいらっしゃるようなので、そういうことは気をつけるんですが、扁桃腺手術自体は特に大した手術ではないようです。で、私もサクッと手術が終わって、それでも事後、術後の様子を見るためにほぼ1週間ぐらい入院をしていました。で、最初は流動食からなんだかんだでご飯になって退院ということで、その手術のことはいいんですが、その後ですね、扁桃腺取ってからやはり扁桃腺を腫らすことはなくなりました。扁桃腺がなくなったので当然扁桃腺腫れないんですけども、それ以前のような高熱を出すことはなくなりました。ただやっぱり喉は弱いみたいで、体力落ちて風邪ひきやすくなるとまず喉から来るということが多いですね。で、扁桃腺がないだけで他のなんかいろんなリンパとかがあるらしくて、そういうのが腫れてやっぱり熱は出ることがあるんですけども、それでも38度ぐらいですかねが上限ですので、それ以前の39度とか前は40何度も出したことあります。扁桃腺があるときだいぶ辛い思いをしたこともあります。そういうのがなくなったし、最近は風邪もひかなくなったので、やっぱり扁桃腺取ってよかったなと思います。ですので扁桃腺取ろうかどうか迷われている方は、私としては取ることをお勧めします。長い人生で、1週間ぐらいの入院ですし、手術も危険性は少ないですので、思い切って取ってしまった方がその後健康的な生活ができるんじゃないかなと思います。